どうも、モノグラフです。というわけで、今回も、久しぶりのね、実写の動画でございます。まあ、久しぶりの実写の動画といっても、1ヶ月ぶりかな。で、今回の企画なんですけども、僕1ヶ月前くらいにね、この動画出したと思うんですけど、僕がね、おすすめする動画編集アプリっていう、動画上げたんですけど、この動画は前編の動画というわけで、今回はね、皆さん察しの通り、後編でございます。で、今回後編なんですけど、ちょっと訂正していいですか？前編と後編の分けようと思ったんですけど、いろいろ紹介するものがちょっと多すぎて、なかなか収録、録画かな？ちょっと間に合わなくて、なんて言うんだろう、簡単に言っちゃうと、前編と後編で、一気にまとめることができないんですよ。紹介するものが多すぎて。というわけで、今回からちょっと分けさせてもらっていいですか？分けるっていうのは、今回の動画はこれですよとか、今回はこれについて紹介していきますっていう感じで、ちょっと区別させていただきます。はい。多分、こうやって区別つけて動画上げた方が、多分動画本数も、上がるし、効率がいいのかな。効率いいのかわかんないけど。とりあえず僕が言いたいのは、前編と後編で、そう、この二つでは、まとめるかなと思ったけど、まとめられなくて、今回これにするよとか、そういう感じの区別で、ちょっとやっていきます。じゃあ、今回何していくかというと、パワーディレクターで、テロップ、効果音、BGM の付け方についてね、今回紹介していきます。確か前回は、分割とか、切り抜きとか、いろいろ、プロジェクトとかな、あとエフェクトかな。そんな感じでやったんですけど、今回は、テロップ、BGM、交換。この3つをね、紹介していきます。いやー、普通に眠い。早起きすって本当に眠いね。はい、というわけで、これがね、パワーディレクターのホーム画面っていうのから、最初の画面なんですけど、まず動画の作り方としては、前回の動画見てる通り、この新規プロジェクトプラスボタンを押して、16.9、9.16、1.1とあるんですけど、基本的に16.9を僕は選びます。で、そうするとね、こんな感じで、今まで撮ってきたことが、ここにね、あるんですけど、今回はね、前回と同じように適当に撮影したやつがあるので、適当に撮影したやつをここにプラスボタンを押して、ここに入る。そうするとこんな感じで画面に出てくるんですけど、で、ちょっと前回のおさらいすると、ここのね、この動画をタップすると、こんな風に緑色っぽく囲まれて、そうすると、下画面にこんな感じでいろいろ出てくるっていうわけで、前回はこれを紹介したんだよね。ちょっとしたおさらいで、ここが分割すればね、こうやっていらないところをこうやってやって、そしてここの間いらなかったらこのゴミ箱ボタンを押すと、こうやって消えるよっていうわけで、で、もしね、間違えたと思ったら、この左矢印をボタンを押せば、こうやってポッて一つ戻るんですよ。はい、こんな感じで。で、あとここで速度を変えたりすることができます。はい。じゃあ、早速ね、本題に入っていきます。じゃあ、まず、テロップの追加の仕方としては、まずこの左画面、この画面の左画面にある、左の上から3番目、四角い正方形みたいなやつ。ここをタップします。そうするとすぐね、もうこうやってテロップの、いろいろ出てくるんですけど、で、これデフォルトってあるじゃないですか。これをプラスボタン押すと、ここに入ってきます。でもタップして編集しますって書いてあるんですけど、これタップして、あとこうやって消せば、文字打つことができます。例えば、じゃあよろしくでやります。で、あとこれでいいと思ったら、この右チェックボタンを押すと、こんな感じでできるんですよ。で、あとこうやってこんな風にすることもできます。で、このテロップなんですけど、この下画面にあるタイトルデザイナーとかいろいろあるじゃないですか。まずこのタイトルデザイナーを押すと、こうやって色を変えることができるんですよ。このテロップの色かな。変えることできて、あと、ちょっと見づらいかもしれないですけど、この B って書いてあるところあるじゃないですか。ここ B ってところを押すと、
こんな感じでこう文字を太くすることができるんですよ。で、この B の隣に書いてあるなんか I みたいなこう斜めってるやつ。ここタップすると、こんな風に斜めることができるんですよ。わかるこの違い。ほら、わかるよね、多分。左の方になんかこう A が3つあるじゃないですか。これが1番目なんですけど、この2番目を押すと、はい。こんな感じで、その、テロップの周りにつくなんか色かなわかんないけど、枠っていうのかな境界線か。境界線を作ることができるんですよ。こうやっていろいろ調節することができて、あとこうやって色をこうやってすることができる。あとこれで、あとこうやって色を薄くしたり、こう、なんだろう、色を変えたりすることができます。はい。でもまあ使ってみればまあわかるかな。いろいろいじくって学んだ方がまだ一番早いのかな。ほら、こんな感じで、まあこうやって、なんかすごいね。では次3番目の A かな。3番目の A のところを押すと、まずこれをこれでオンにします。そうするとこんな感じで、テロップの後ろになんかこういう、なんだろう、影っていうのかな。影をこうやって作ることができます。こうやって縮めたり、こう大きくすることができます。あともちろんこれも色を変えることもできます。まあ、さっき言った通りこうやってね、色を薄くしたり、まあ、することができます。で、一番最初の A のところに戻ります。で、ここでね、なんかフォントって書いてあるんですよ、フォント。わかる見えるかな。で、フォントの下になんかこう、英語書いてあるんですが、ここをタップすると、まあ、こんな感じで出てくるんですよ。これは文字の形といって、じゃあ例えばこのなんとかプロってところを押すと、じゃあこれにします。で、これを OK と押すと、はい、こんな感じでこう、文字、まあテロップのかなテロップのこの形を変えることができます。まあ、他にもね、一番下にいろいろあるんですよ。例えばこれだったら、はい、こんな感じですることができます。結構簡単ですよね。はい。で他にもね、まあいろいろあるんで、じゃあ例えばこれを、これをダウンロードして、そして OK ボタンを押すと、はい、こんな感じで、ちょっと怖いけどね。まあこんな感じでテロップできるよっていう感じです。で、これがね、まあこれタイトルデザイナーなんですけども、まずこの背景ってところあるじゃないですか。ここをタップすると、有効にするところを押すとこんな風に、後ろにこういう、なんだ、枠っていうのかな枠が出てきて、で、種類は丸めとか円形とかあるんですけど、で、ちなみにこういうなんか王様マークかななんか王様の冠みたいなマークがあるやつは、これは課金ってやつです。課金してる人しかこれ使えないので、僕無課金なので使えません。だから不透明度かな多分。これでこうやって調整することができます。で、お次、このアニメーションっていうところあるんですけど、アニメーションをタップすると、これ開始アニメーション、終了アニメーションってあるんですけど、まず開始アニメーションをタップします。そうすると、いろいろ下紙出てきますよね。この、テロップの出方かなまあ、テロップの出方がいろいろ出てきて、じゃあ、例えばこのポップアップ01、ここタップすると、ね、この右側に所要時間あるんですけど、これはその出方の時間かなじゃあ、試しに再生ボタンを押すと、こんな感じでできるんですよ。でもちろんこうやってテロップをね、こうやって移動することもできます。で、もうちょっとこれ、出方もうちょっと遅くしたいなと思ったら、これをもっと上に上げれば、こんな感じね。さっきよりちょっと遅いでしょまあ、こうやってね、こう所有時間をこううまく、まあ、駆使して使えば結構面白くできます。で、この終了アニメーションも同じで、まあ、この、なんだろう、テロップ出した後、どんな風にこう、テロップこうしまうかなと、まあ、終わるかなと思ったら、まあ、例えば、じゃあ、これにします。このフロッキングかな。フロッキングタップして、じゃあ、こうやって所要時間を決めてやればできます。ほら、こんな感じでね。はい。あと、こうやってテロップを、こうやって縮めたり、こうやって長くしたりすることができます。で、この複製ところあるんですけど、複製は、このテロップをもう一個作るってことです。だから、まあ、コピーみたいなもんですね。はい。じゃあ押すと、はい、こんな感じで出てきます。ほら、さっきと全く同じですよね。で、こっちの方に行くとね、もっとね、こう、さっき言ったこのデフォルト、まあ、デフォルトじゃなくて、このテロップの、まあ、出方がいろいろあるんですけど、まあ、どっちでもいいのかな。じゃあ、例えば、
さっき言ったこれポップアップ01。これも押せば、まあ、さっきと同じようになるんですよね。こんな感じで。で、また会社アニメーションをこうやってやれば、まあ、どのみちこうやって、まあ、設定、まあ、変えることできちゃうんで、まあ、基本的に僕はデフォルトでやってますね。はい。ってことで、これがね、まずこれテロップの、まあ、追加の仕方、まあ、テロップの仕方なんですけど、お次、効果音。効果音は、効果音この左画面の上から2番目、このなんか音楽みたいな音符かなついてるところをタップすると、まあ、こんな感じでさっきみたいな画面なんですけど、この、左から3番目、まあ一番右かな。これ音符マークあるじゃないですか。ここをタップすると、まあ、こんな感じでサウンドとか音楽とかいろいろあるんですけど、まあ効果音はこのサウンドクリップってところです。まあ結構これ、効果いっぱいあって結構便利ですね。じゃあ例えば、これどういう音なのかなって思ったら、このなんだろう、再生ボタン。右三角ボタンを押せば、こう、ってな感じでこう、あ、これはこういう音なんだなってすぐわかります。あと入れたいときはこのプラスボタンを押します。そうすると下画面に追加されて、はい、こんな感じでできます。まあこれがね、まあ効果音の付け方です。サウンドクリップっていうところが、まあこれ効果音なんですけど、これ音楽ってあるじゃないですか、これ音楽。タップすると、まあこんな感じで出てくるんですけど、これは課金税しか使えません。はい。でも、この右にパワーディレクターって書いてあるんですが、ここをタップすると、まあ無課金でもまあ使えるやつがあるんですよ。で、どんなやつなのかなと思ったら、こうまたさっきみたいにこの再生ボタンを押せば、まあ右三角だね。ここをタップすれば、その音楽が流れるよっていうことです。で、あとこの、なんだろう、こっちでミュージックって書いてあるじゃないですか、ミュージック。ミュージックは、なんかわかんないけど、なんかちょっと違うやつなのかな。こんな感じで、なんか短い系の音楽かながあって、まあこれはたまに使うぐらいです、僕は。で、サウンドクリップはまあ効果音って考えれば OK です。で、あとこれナレーションってあるんですけど、ナレーションは、あれですね、自分の声ですね。はい。自分の声を録画したやつです。というわけで、今回はね、テロップ、BGM、効果音をね、紹介しました。まあ、テロップはね、まあ、簡単にまとめちゃうと、まあ、こっからね、選べるよっていうことでして、で、入れたいときは、ここにね、こうタップして、プラスボタンを押せば、ここに入って、で、こうタップして編集しますところ消して、あと適当に文字を打っとけば、OK です。で、あとこの左画面でこれ鉛筆マークあるですか。鉛筆マークを押すと、こんな感じでテロップのこの色を変えることができます。まあこんな感じでね、まあ、することができるんですよ。まあ結構普通に簡単です。まあ慣れちゃえばもう大丈夫です。で、効果音の方はね、サウンドクリップはまあ効果音と考えて OK で、まあ音楽ってところはまああと BGM っていう考えで OK です。あとこれミュージックってところもね。はい、というわけで今回紹介したのはね、まあテロップ、効果音、BGM、まあこの3つについてね、まあ今回紹介しました。で、まだね、まあちょっとここわかんないなーってところあったら、まあぜひね、この動画のコメント欄に、わからないところあったら、まあ教えてください。まあできる限り僕教えしますので。はい、っていう感じです。まあ今回はこれで終わります。ご視聴ありがとうございました。この動画よかったら、チャンネル登録、高評価、お願いします。で、パワーディレクターのね、アプリの URL はこの概要欄に貼っておくので、まあぜひね、ダウンロードして、まあ使ってみてください。それでは、じゃあね。